球圏統治モデルの限界としての第二次ネオジオン戦争。時系列サマリー。宇宙世紀93年、シャア・アズナブルがネオジオンを名乗り、地球連邦政府に対して放棄する。同年シャアは小惑星アクシズを地球へ落下させ、人類を宇宙へ強制的に移住させる作戦を開始。同年地球連邦軍は独立部隊ロンドベルを中心に迎撃作戦を展開。同年アムロレイは新型モビルスーツニューガンダムに登場し、最終局面へ出撃。同日アクシズ落下は阻止され、シャアとアムロは戦場から姿を消す。これをもってネオジオンの戦闘行為は事実上終結した。第1章開戦前夜と限定 G の設計、シャアの復帰、連邦の惰性、そしてダイゴルナの落下。第二次ネオジオン戦争 UC0093 の出発点は放火より先に地球連邦の統治疲労と意思決定の鈍化にあった。グリプス戦役。第一次ネオジオン戦争を経て連邦は名目上の秩序を保ったが、それは勝ったから正しい秩序ではなく、勝ったので崩れにくいだけの秩序へ近づいていた。宇宙移民の自治要求は根本解決を避けられ、地球中心の官僚制と利権構造は温存される。大きすぎる組織は改革よりも調整を、決断よりも倫理を、解決よりも先送りを選びやすい。連邦は巨大であるがゆえに問題を解決するより先延ばしして今を回すことが合理的になり、その合理性が危機への反応速度を奪っていく。戦争の前夜、地球圏に漂っていたのは敗北の匂いではなく、統治が遅くなる匂いだった。そこへ戻ってきたシャア・アズナブルが率いるネオジオンは物量で連邦に競う構想を最初から捨て、政治と真理の戦争を設計した。彼らの勝利条件は敵艦隊の壊滅ではない。連邦の統治意思を折り、決断を遅らせ、世論と官僚機構に責任回避の渦を起こし、国家としての行動を限定対応の連続へ閉じ込めることにある。宇宙では質量がそのまま政治兵器になる。軌道上の落下物は軍事施設を破壊するだけでなく、都市生活と恐怖と報道を同時に支配し、政治判断を極端な二択へ追い込む。地球が居住基盤である限り、地球は人質になる。シャアはこの原理を G として最短距離で突き刺した。あくまで限定された一撃で連邦の内部を最大限に揺らし、全面戦争を宣言する前に全面戦争に近い恐怖を住民へ植え付ける。その設計思想が最初から政治の耐久視点として戦争を始めている。そのためネオジオンの第一撃は破壊と同時に語りを伴う。落下の映像と報道、生命と威嚇は地球の住民へ自分たちは守られていないという感覚を刻み、官僚へ責任を取るなという本能を刺激する。戦闘より先に恐怖が配布され、恐怖が配布された後に兵力が動く。この順序が連邦の統治を内側から鈍らせる。連邦が前面に出したのがロンドベルである。だがこの存在自体、連邦の強さというより統治の弱さの表れに近い。巨大組織が機動力を欠き、全軍を動かす政治的決断も遅いからこそ、少数精鋭の即応部隊に火消しを委ねる。火消しは優秀でも、火元が最初から山火事として設計されているなら、根本の政治判断を代替できない。ロンドベルは戦術で止めるしかないが、戦術で止められる範囲に危機を収めるかどうかは政治が決める。しかし政治は決めることを避けたがる。危機の全体像を見れば動員か譲歩かという露骨な二択が現れてしまうからだ。ダイゴルナ落下はその政治的弱点を一撃で露呈させた。狙いはラサ近郊の連邦軍施設、行政中枢圏であり、象徴的打撃と危機管理能力の公開テストを兼ねている。迎撃が難しいのは物理だけではない。迎撃は発射、出撃、光線の速度以上に権限と責任を伴う決断の速度を要求する。躊躇した時点で被害は起きてしまう。被害が出れば世論は不安と怒りに割れ、官僚機構は責任の所在を曖昧にしたまま保身へ傾く。シャアはそこまで含めて撃っている。落下は軍事作戦である以前に外交交渉と国内政治を同時に変質させる装置だった。ここで連邦は軍事的には反撃できても政治的には全面戦争の宣言をしにくい状態へ追い込まれる。なぜなら宣言とは勝てる見込みの提示と犠牲の引き受けを同時に求めるからだ。統治が鈍化した国家ほど宣言を先延ばしにし、その先延ばしがさらに敵へ時間を渡す。
迎撃に出たロンドベルは粘る。ミノフスキー粒子環境下の戦闘は視認距離へ収束し、現場の判断と技量が結果を左右する。象徴的なのがアムロとシャアの再会戦である。2人の開口はドラマとしての宿命である前に、国家規模の衝突が少数の個人に吸い寄せられる戦争構造の表れでもある。連邦の巨大さはここでは直接の強さにならない。即応部隊とエースに依存する現実がむき出しになる。その結果、ダイゴルナは完全に止めきれず、被害は残る。この止められないが全面戦争にも踏み切れない宙吊り状態こそ、シャアが連邦に強制した政治状況だった。連邦は報復して全面戦争を宣言することもできず、何もしないわけにもいかず、限定対応を積み重ねるほど主導権を失っていく。第二次ネオジオン戦争はこの瞬間から撃破数ではなく政治の選択肢を奪う戦争として始まった。第2章、交渉という戦場、ロンデニオン、承認の罠、そして先送り国家の露呈。ダイゴルナが暴いたのは連邦の戦力不足ではなく、決断の遅さと責任の希薄さだった。だから次にシャアが選んだ主戦場は艦隊決戦ではなく交渉である。交渉は本来衝突を回避する装置だが、意思決定が遅い体制にとっては危機を処理しているふりをする避難所にもなる。連邦政府は被害拡大を恐れる世論と全面戦争を避けたい官僚制の本能の間で、戦略の主語を勝つから収めるへ滑らせる。そしてその滑りが敵に時間を与える。政治が逃げるほど敵の時間が増える。ここにこの戦争の中盤を支配する単純な構図が成立する。ロンデニオン会談で争点となるのがアクシズである。アクシズはただの眼界ではない。政治的にはネオジオンが交渉主体として存続するための拠点であり、軍事的には地球環境へ直接介入できる質量兵器の核になり得る。にもかかわらず連邦はそれを真の脅威として封じるより、危機の外部化で沈静化するという誘惑へ傾く。宇宙側へ押し出してしまえば地球の政治は目の前の火事から逃げられる。しかし外部化は相手が危機を終わらせたい側であることが前提だ。シャアはその逆で危機を段階的に増幅し、連邦が譲歩するたびに次の段階へ進む設計をとっている。交渉の席は和平の入り口ではなく次の攻撃へ向けた補給線になる。ここで連邦が実際に差し出しているのは眼界ではなくネオジオンを当事者として認めるという政治的承認であり、その承認が時間と正当性を増幅する。ロンデニオンで連邦が頼ったのは話し合っているという外形だ。危機に対する最短の軍事解決は交渉の前に相手の作戦基盤を叩くことだが、それはこちらが先に踏み込む責任を伴う。連邦の政治はその責任を嫌い、交渉を選ぶことで責任を薄める。会談がまとまれば平和のための努力が成果として語られ、破綻すれば相手が非合理だったと説明できる。つまり交渉は勝つための道具というより、責任の所在を曖昧にして統治を延命する装置として機能しやすい。シャアはその性質を見抜き、交渉を足止めではなく前進の時間に変えた。現場のロンドベルが最も戦いにくいのもこの局面だ。軍人としては止めるべき脅威が見えているのに、政治は止めるための権限と情報を十分に渡さない。交渉が続く限り敵は当事者として承認され、時間と位置と正当性を得る。つまり連邦が平和を守るために選んだ手続きが結果として戦争の進行表になっていく。しかもその背後で国家の外側、企業体が決定要因として浮上する。軍備が国家の戦艦ではなく企業の利益回路を通って供給される体制では、戦争は止めるべき異常ではなく動く需要に変質しやすい。企業体の介在は単なる軍需企業の暗躍ではなく、統治機能の一部が実質的に民営化されている事実を示す。連邦は巨大官僚制として兵隊と調達を回すが、その心臓部にある生産と技術開発は外部の企業連合へ依存している。依存が深まるほど国家は戦争を止めるために必要な供給の遮断すら自分の意思だけでは行えなくなる。しかも企業は政治が決断を渋るほど次の発注を見込める。統治が鈍いほど利益が生まれるという逆立ちした構造がここに成立してしまう。ここで重要なのがサイコフレームである。サイコフレームは単なる新素材ではなくニュータイプ的環合を
期待制御へ直結させ、意志を戦力へ変える。戦争は物量、火力、士気だけでは測れない領域へ入り、操縦者の精神状態と選択が性能や結果に影響しうる段階へ進む。だが、それを統制し、強化するのは国家ではない。技術はアナハイムエレクトロニクスのような企業体の回路を通って流れ、政治の手続きの外側で戦争の質が変わっていく。さらに皮肉なのは、サイコフレームが片側の独線として固定されない点だ。ネオジオンのサザビーに搭載される一方で、乳がんダムにも同系統の技術が流れ込み、最終局面そのものを規定する。企業体にとっては、両方が買い手である方が合理的であり、国家にとっては両方が強くなることが最悪の条件になる。統治モデルが揺らぐとき、国家の外で生まれた技術が国家の運命を決めてしまう。この構図こそ第二次ネオジオン戦争を統治モデルの限界として読む際の背骨になる。そして人心の戦線が立ち上がる。シャアの存在感と言葉に引き寄せられる若者が現れ、戦争は単なる軍事衝突ではなく未来像の奪い合いになる。象徴がクエスパラヤの逸脱である。彼女の行動を道徳で断ずるよりも、戦後秩序が次世代へ提示できた未来像の貧しさとして読む方が本質に近い。連邦は勝者であるのに、勝利の物語を更新できない。腐敗と惰性にまみれた現実の延長を守るべき世界と言われても、若者にとっては未来の約束に見えにくい。だから閉塞した地球中心主義に嫌気がさしたものほど、極端な理念やカリスマに吸い寄せられる。シャアはその心理を軍事と同じ制度で利用する。交渉は続き、時間が流れ、政治は収めることを選ぶ。だが、その時間こそがアクシズ落下の準備として蓄えられていく。第3章、臨界点への加速。アクシズ落下作戦、遅延戦、そして間に合わない戦争。交渉が終わったのではない。交渉が起爆装置として使い切られたことが明らかになるのは、アクシズが所有物や拠点のままではなく、運動する兵器として動かされ始めた瞬間である。ここで勝利条件は、敵を倒すから敵の前提を壊すへ飛躍する。地球という居住基盤に不可逆の損傷を与えれば、統治の合意も政治の言語も恐怖と物理の前に崩れる。シャアの目標が掲げる地球を休ませる、人類を宇宙へ押し上げるという理念が同時に地球を人質に取る暴力として実装される。理念と手段が正面衝突する地点がこの戦争の臨界点だ。地球環境の改変は理念としては未来を語りながら、手段としては現在の無数の命を計りにかける。ここで戦争は軍事合理性だけで説明できない倫理の断層を抱え込む。ロンドベルに残された不利は戦力差だけではない。第一に政治判断の遅延である。アクシズが本格的に地球へ向かう情報が現場へ降りるとき、すでに手遅れの距離と速度が生まれている。第2に戦力設計の不利だ。ロンドベルは限定戦の即応部隊として整備されており、地球圏規模の質量兵器を止める体系ではない。ここで戦場は敵艦隊を壊滅させる線の戦争ではなく、軌道と時間という点の戦争へ変換される。撃破目標は敵ではなく落下するアクシズの軌道そのものになる。しかもそれは戦闘の混乱の中で修正され、妨害され、再修正される。戦争は常にカウントダウンとして進み、最前線の兵士はあと何分遅れれば終わるという圧力の中で戦う。戦闘が激化するほど解決は遠のくという逆説がここで現実になる。国家は本来この種の危機に対して早期警戒と抑止の層を重ねるべきだったが、連邦は次もなんとかなるという惰性のまま危機を最終局面まで持ち込んでしまう。ネオジオン側の戦闘目的は勝つより間に合わなくさせるへ最適化される。迎撃を遅延させ、判断を迷わせ、指揮を折る、おとり、足止め、局面の散乱、情報の断片化。ミノフスキー流下では索敵と通信は限界を抱え、戦場は必ず局所化する。局所化した戦場では個々の判断が支配的になり、英雄と悪役の対決が戦局の推進力になる。シャアが象徴として戦場に立ち、アムロがそれを止めねばならない構図は映像として強い。しかし軍事史としてみれば、それは制度の欠陥を個人の資質で埋めてしまう危うさでもある。国家の命運が少数の資質に依存する構造へ傾くからだ。連邦が巨大であるほど
その巨大さはこの突出に責任を押し付け、結果として政治はますます自分の決断を先延ばしにできてしまう。さらに若い世代の吸い寄せられ方が戦場を撹乱する戦争を遠い出来事として眺めていたものがカリスマと速度に見入られ戦場へ踏み込む。ここで起きるのは単なる倫理崩壊ではなく判断軸の混戦である。正しさではなく輝きに惹かれ、理屈ではなく感情で選ぶ。その揺れが兵器に直結するのがニュータイプ戦であり、サイコフレームはその混戦を増幅する。戦争が終局へ向かうほど戦場は兵器の性能以上に人間の揺れに引きずられていく。ネオジオンは底をつき、連邦は抑えきれない。こうして迎撃の成否は戦力ではなく時間、統制、心理、そして偶発に左右される比率を増していく。アムロが担う役割は単なるエースではない。政治の遅延、作戦の時間制約、人間の混戦という三重の摩擦の中で唯一それらを収束させ目標へ向けて押し通す矢印になることだ。だがその矢印は国家が整備した意思ではなく個人の責務として背負わされる。ロンドベルは戦っているのに背後の国家はなお決めきれていない。この断絶が戦争を間に合わない構造として成立させ、アクシズ落下という一点へ全てを吸い寄せていく。制度が機能していれば英雄は活躍する存在であって代替する存在ではない。だがこの戦争では英雄が制度の代替になってしまう。そこに勝利の中に潜む敗北がある。この局面で重要なのは迎撃が戦術ではなく制度と時間管理の問題へ転化している点だ。例えば軌道変更に必要な戦力をいつどこへ集中するか、誰が全体の優先順位を決めるか、失敗した場合に誰が責任を引き受けるか。これらは現場の腕ではなく国家の統治能力そのものに属する。だが連邦はその決め方を平時の手続きのまま持ち込み、結果として戦場の時計に追い立てられる。間に合うかどうかが全ての戦争で、間に合わせるための制度が整っていない。ここで間に合わない戦争は個々の敗北ではなく統治モデルの設計不良として完成する。第4章、終局、総力迎撃、アクシズショック、そして制度が救われないという帰結。最終段階に入ると戦争は戦いという形式すら保ちにくくなる。前線は線ではなく落下する質量へ収束する一点となり、そこへ全ての部隊と判断が吸い寄せられる。問われるのはネオジオンの戦力が連邦を上回っているかではない。残り時間の中で迎撃が成立するかどうかだけだ。軍事的に重要なのは敵の殲滅より推進部の破壊、軌道の逸脱、分割、速度低下といった精密な目的であり、それを戦闘の混乱の中で維持する統制が必要になる。しかし連邦は政治的躊躇の末に投入が遅れ、即応部隊が巨大な国家的課題を背負わされる。戦力が集まっていくほど指揮系統は混戦し、責任の所在は曖昧になり、誰が決断したのかが霞む。これは戦術の失敗ではなく戦争を管理する国家そのものの失敗の形である。ネオジオン側の狙いは最後まで明快だ。アクシズは落ちれば勝ちであり、戦闘は支援と撹乱に過ぎない。だから局面を散らし、迎撃計画を分断し、心理的な動揺を誘発する。連邦は軍として巨大だが、目的が一つに固定される局面では、手続きの遅さと政治の忌避が致命傷になる。巨大な石が落ちるという単純な物理現象に政治と軍事の全てが振り回される。ここで露呈するのはモビルスーツ戦の本質が結局人間の意志の衝突へ回帰してしまう矛盾だ。サイコフレームは合理性を補強するはずの技術でありながら、現実には感応と感情を増幅し、戦場を制度の手の届かない領域へ押し広げる。理性で制御するための技術が皮肉にも理性の限界を照らしてしまう。アムロとシャアの最終対峙はその象徴である。軍事史の文脈で見れば作戦の一部に過ぎないはずの決闘が、現実には戦争の意味すらそこへ吸い寄せ、国家の論理が個人の論理へ縮退していく。国家の命運が少数の個へ依存する危うさはここで極まる。そして迎撃は総力戦の様相を帯びながら、なお成功条件が厳しすぎる現実に突き当たる。連邦が本来整備すべきだったのは質量兵器を前提にした抑止と防衛ドクトリン、早期警戒、意思決定の高速化だった。しかしそれらは十分に整わず、最後は現場の即応と個の献身にかけられる。
軍事史として見れば、それは制度の勝利というより、制度の欠陥が偶発に救われた形に近い。そして語られるアクシズショック、サイコフレームの共鳴と呼ばれる現象によって落下は阻止される。だが、論考として重要なのは、現象の神秘性より、その政治的帰結である。奇跡が起きたことで、連邦は制度改革の必然を失いやすくなる。危機が回避されたことで、危機の原因が忘却される。ネオジオンは軍として瓦解し、残党は散るが、宇宙移民の阻害と地球中心主義の惰性は修正されない。勝者は英雄譚を語り、敗者は怨念を残す。しかし、制度は更新されない。ここに救われたが、救われていないという戦後の輪郭が生まれる。第二次ネオジオン戦争が残した最も危険な前例は、落ちるところまで行かなければ政治が動かないという学習効果である。それは次の時代の火種になる。危機が制度を変えるのではなく、危機が制度の先送りを正当化する物語になってしまうとき、統治はゆっくりと摩耗し続ける。さらに言えば、アクシズショックは説明できない勝利として残る。国家が危機を管理したのではなく、現場の献身と偶発、そしてニュータイプ的現象に救われたように見えるからだ。公的説明は曖昧になり、曖昧さはまた次も奇跡が起きるのではという無責任な期待や、本当は何かを隠しているのではという不信に化ける。統治が本来回収すべき意味付けの領域が空白になると、空白は憶測と扇動で埋まる。危機の回避がかえって政治言語の空洞化を進めるという逆説が戦後の地球圏に静かに染み込んでいく。終章、救われなかったまま続く時代、統治モデルの限界としての総括。第二次ネオジオン戦争はアクシズ落下という一点に集約される終末の危機として記憶されがちだが、本質は危機が生まれるまでに積み上がった地球圏の歪みが最終的に力でしか可視化されなかったことにある。連邦は勝利した。しかし勝ったことで正当性が回復したわけではない。宇宙移民の阻害と地球中心主義の惰性は温存され、戦後もなかったことにできない不信だけが残る。戦争は終わったが、終わったからこそ問われる。地球圏は次の危機を止める仕組みを得たのか。答えが曖昧である限り、この戦争は過去の事件ではなく、統治モデルの限界を示した警告として生き続ける。ここで連邦の統治モデルが抱える決定的な欠陥が浮かぶ。危機のたびに正規の制度ではなく、臨時の部隊、特務の権限、例外の EU に頼ることで平時の統治を温存してしまう点だ。例外は短期的には有効でも、常態化すれば制度を弱くする。火消しがうまいほど火元の構造改革は先送りされ、火事はより大きく、より過激な形で再来する。宇宙移民の側から見れば、政治参加の回路は狭く、生活圏の意思は事件になって初めて耳を貸される。地球側から見れば宇宙の不満は遠く、しかし落下物という形で突然今日の恐怖として降ってくる。両者の距離を埋める制度設計が欠けたままでは、次の危機は次のシャアでなくとも起こりうる。だからこの戦争は特定の人物の悲劇で閉じられず、統治の更新が不在だったという構造の物語として残り続ける。シャアの急進は連邦の慢性病に対する苛烈な処方箋だった。だが処方箋が患者をも殺すなら、それは救済ではなく破局である。地球を救う理念を掲げながら地球そのものを人質に取り、無数の命を計りにかける。その矛盾がシャアの戦略の限界を規定した。一方の連邦も破局を止めながら根本原因を解決しないまま、また一つの事件として処理しがちになる。勝ったのに何も変えられない。守ったのに守るべき理念が育たない。そうして不満は沈殿し、宇宙移民の疎外感は形を変えながら残り続ける。さらにサイコフレームが示したのは、戦争が物量と式だけでは測れない領域へ踏み込んだ兆候であり、技術が国家の統制の外側で流通しうるという現実だった。政治と軍事の正当性が摩耗し、技術が逸脱し、そして最後は奇跡の物語で締めくくられる。この流れが統治モデルの限界を最も端的に物語っている。宇宙世紀はこの戦争で救われたのではない。救われなかったままなお続くことになった。その事実こそが
最大の要因であり、同時に最も重い警告である。落ちなかったことが問題を解決したのではなく、落ちる寸前まで行っても制度が変わらなかったことが次の危機の条件を温存した。第二次ネオジオン戦争は連邦の支配が崩壊する事件ではなかった。むしろ連邦が崩れないがゆえに歪みが累積し、危機が事件としてしか可視化されない構造を示した事件だった。だからこそ本戦争は地球圏統治モデルの限界として再評価されるべきなのである。そしてこの読み替えは映像的な英雄譚を否定するためではない。むしろ英雄譚が成立してしまうほど制度が脆かったという事実を掘り起こすためである。英雄が消えた後に残るのは制度だけだ。そこが変わらない限り地球圏は次の危機をまた事件として迎えることになる。